次は早い目を打っていきます。もう一度、出てます。左足跳ねる。
はい、次、本当に3本。
勢いであるさっき上田選手をしっかりと構えて、この状態で右足やって、左足は安全はい、構えて、この状態で相手が出てくるなと思ったら、いやー、この状態で来たら、ここを押さえて、はい、いくよ。相手出てくると思ったら、そうはい、もう一回。この状態で2枚で引いて、そう !0.1 秒遅い、1秒。おいはい。そう遅い相手が出てくると思ったら打たない。甘いで、入りすぎて。すぐこの状態、はい、次やね。はい、頑張って。もっとしっかり左手落とす。はい。そうああ出す。
止める。